今回はですね、引き取ってきてから EG6 のですね、状態を説明していこうかなと思ってます。パッと見ね、車体は EG6 なんですけど、顔がね EK の顔になってるんですよ。ボンネットもそうなんですけど、ライトとフェンダーもこれ EK の仕様になってるんです。へえ、なるほど。あ、一つ言います。どっか、はい、今回ね、僕つなぎを作りました。飴色の。めっちゃかっこいいじゃないですか。なかなかいいでしょ。オリジナルですか？後ろもオリジナルです。今回ね、かわいいココスタイルさんっていうショップさんに依頼してはい、制作していただきました。また皆さんぜひよかったらご依頼お願いします。お願いします。先にね、はい、エンジン下ろしちゃったんですよ。はいはいはい、急ぎで横にちょっとこれ見てください。EK2 のシリックがあるんですけど、この部品をねちょっと取りたかったんで、急ぎでエンジン下ろしました。なるほど。これね、今キャプテンが必死にエンジンちょっと触ってます。これはちょっと前回もちょっと出したんですけど、もともと D 型エンジンが入ってるんですけど、はい、今 B 型のエンジンに、車体でいうと EK2 なんですけど、もともと D 型のエンジンやったんで、ボアアップっていうんですか？スワップですか？どうですか？だいぶ進みました。ぼちぼちみたいな。ぼちぼち進んでいってる感じですか？こいつのおかげで。あ、こいつのおかげで。さっきも言ったんですけど、こんなボロボロやけど助かってるんですね。なんかあれですか、EK2 の専用のなんかできるんですか？こいつ、これがなかった。マウントですか？この EK のこうブラケット。EG 用と EK とここが違うねやんか。で、こいつたまたま B1 の B が入ってる。だからこれ使えてる。へえ。これが使えへんかったら乗らへんかったけど。これが引き取ってきた EG6 のエンジンですね。こんなんなってるんですね。そうなんですよ。なかなかエンジン単体で見ることはなくて、ねでこっちがミッション。はいはいはいは一応EK 顔面なんですけど、EG6 の車体ということで、いはい。でもエンジンですよ。これね、びっくりすることにすごいですね。汚いですよね。しかもここないんですよ。ほんまや。ここは車体番号書いてるところなんですけど、多分これね、やばいことを知ってたんちゃうかなみたいな。僕からはよう言えへんのですけど。すごいですね。これは状態やばいでしょ。状態がこんなん見たことないですよね。ヤブの中に刺さってる。次サイドを見ていくんですけど、それとね、ホイールもね、なんかちょっと協力してもらったカイドがね、ちょっとホイール欲しいって言うて、もうすぐ持っていきましたよ。あ、そうなんですか。じゃあ変わってるんですか？これ違うの。はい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 。後ろはもともと入ってたホイール。はいはいはい。あ、本当やね。こんな感じのホイールが入ってたんですけど。なるほどなるほど。どこかちょっとメーカー僕わかんないんで、また視聴者さん教えてもらったら嬉しいですね。教えていただけたらありがたいです。でね、見ての通りもう結構ボロボロです。でもこのビニールテープか。これサーキットかなんか走ってたんちゃうかな。その残骸サーキットのなんかこうすごいですもんね。ビニールテープ。ビニールテープがね。ステッカーも結構貼ってはりますよね。そうなんですよ。元が。なんかシビック独特のゼッケンやったり。ほんまや。すごい。サーキットかわかんないですけどね。公道で暴走したよ。シビックやから分かる。次ハッチなんですけど。はいはいはい。引き取ってきた時は、これなかったんです。ガラス。なかったんですか？うちガラス持ってたんで、はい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 。ちょっと雨入るの嫌やし、先つけました。なるほどなるほど。結構こんなガムテープなんかサーキット走ってたんちゃうかな。はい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 。これ中はどんな感じになってはるんですか？中はね、中行きましょう。はい。中はやばいっす。お、な
なんか変なものがいっぱいある。すごいですね。すごい状態だ。まあ内装ははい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 。もうなんかやっぱり軽量化するために、もう取ってしまったのかな、内装は。せやんね。座席運転席ないじゃないですか。助手席はなんかあるんですよ。運転席ありますね。これで運転せえってやばいよ。まあまあきつくないですか。それで運転する。前見えてます。やばい。こんな状態初めて見ました。やばいね。こんなんあったりね。助手席の椅子もあれやもんね。ですね。これ多分取れてますもんね。純正シートがこんなんか統一車両って感じします。下が取れてますもんね。すごいですね。ここまでもう何もなかったら作業がしやすいっていう。はいはい。逆にね。逆に確かに。まず苔で前見えへんもん。せやね。もう全然見えてない状態ですもんね。でこれね、まだメーターもないんですよ。あら、ここ見てください。メーターがない。ついでにね。だからどんだけ走ってたかも分かれへん状態です。まあもうざっとお金はだいぶかかりそうですね。かかりそうですね。ここまでの状態やと。でもこんな感じのね、はいとんでもない EG6 をね、は引き取ってきました。い。でも救世主です。多分ざっくりの金額で言うと、部品代だけで100万ぐらい、エンジンの入れるエンジンにもよるんですけど、はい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 100万ぐらいかかるんちゃうかな。そんなかかるんですね。やばいですね。やばいですね。でもやっぱね、そんだけかかっても最後の仕上がりがね、そうやね。大事よね。だから塗装はまだまだ考えてないですね。はいはいはいはサーキットで走って、どういう仕様でいはい。うんうんうん。はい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 。決めてから塗装の方もやっていきたいな。塗装の方もね、だいぶ楽しみですよね。楽しみやね。ねめっちゃ変わる。仕上がりがほんまに楽しみです。ここまでの状態をやっぱ見てたらね。けどサーキット行ってまた事故とかしたら最悪。確かに確かに。綺麗に乗っていただけれたら。で、とりあえず次はね、はいエンジン下ろしてる動画は一応撮ってるんで、それをちょっと乗っけていこうかなと思ってます。はいそこからエンジンの動くようにして、で、外装をきれいにしてっていう感じですね。この動画が良かったらいいねと高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。では、ありがとうございました。ありがとうございます。